ロー皆さん、今日はドイツのハンブルクに行きました。ハンブルクへようこそ。今回はヨーロッパ最大級の港町でドイツの第2の都市ハンブーグの観光スポットを紹介します。北のベネツィアと呼ばれる港町でのボートツアーや絶対に行きたいミニアトア・ブンダーランド、できれば行きたいアルトナーフィッシュマークトまでおすすめの観光スポットが盛りだくさん。ぜひ最後までご覧ください。ミニチュアモナランドは世界で一番大きな鉄道模型だよ。2000年にハンブルク出身の双子の兄弟によって始められて、この24年間で驚くほど大きくなった。今では世界中のさまざまな場所を成功に再現している。最近のハイライトの一つは、モナコの街とその有名な F1 サーキットのモデル。11年をかけて完成した模型には、魔法のようにレースカーがサーキットを走る姿を楽しめるよ。ミニアトゥア・ブンダーランドの展示は実際の風景から有名な観光地、架空のシーンまで様々。その壮大なスケールと精巧なディティールで知られ、訪れる人を魅了します。気づけば私たちもかれこれ5回目。少しずつ新たなセクションや模型が追加されるので、何度来ても楽しめる施設です。鉄道の模型も面白いですが、荒波に揉まれる船もなかなか面白くてつい見入ってしまいます。ではここはどこでしょう？正解はイタリア。ちなみに今年の11月はトレビの泉の水が抜かれていて泉はありませんでした。そして特に大人気なのがこのエリア。空港になっていて飛行機の離着陸や待機している飛行機を見ることができます。そして少し貴重なシーンも見ることができました。これ何かわかりますか？スター・ウォーズに出てくるミレニアム・ファルコン。私たちも今回初めて見ることができて大興奮でした。エアバスもすでにお気づきかもしれませんが、この施設の照明は15分から20分ほどで切り替わり、日中も夜間も表現されています。空から UFO も飛んできます。ここも私のお気に入りのエリア。船から何かが出てきたと思ったら、なんと恐竜。よく見ると水の中にも生き物がいたり、ボートが沈んでいたり、かなり細かいところまで手が加えられています。作りかけの模型も覗き見。模型も正常に動作しているか常に監視されています。もう遅いので帰宅。
そしてこの日はハンブーグのアルトナーフィッシュマークトへ。注意したいのは毎週日曜日のみの開催。週に1回しか開催されていないので、行ってみたい方は予定の調整をお忘れなく。アルトナーフィッシュマークトは1703年から続く歴史ある魚市場。もともとは地元の漁師たちが新鮮な魚を販売するために始まりましたが、現在では魚以外の商品も取り扱う活気あふれる市場に成長しています。市場には音楽を楽しめるエリアもあり、地元のバンドやアーティストによるライブパフォーマンスも行われています。そして見どころは他にも、野菜のバルク販売。大量の野菜をどんどんバッグに詰め込みながら大声で金額を呼びかけます。これらはたっぷり入れて15ユーロ。安いので購入するか悩みましたが、まだまだ帰れないので今回はやめておきました。終わったらまた次の準備。他にも植物や魚でも同じような光景が見られます。これで20ユーロ。半端ないお得感ですよね。ここは主婦の天国なのって感じです。そしてこの後は朝食にルイヒャーラクスブルートヒェンとクラーベンブルートヒェンをいただきました。ドイツは外食となると高いのが難点。さっきのお魚天国とほぼ同じ金額だなんてと思いますよね。ちなみに市場が終わるとそそくさと片付けをして、この通りさっぱり。お次はフェリーに乗って少しだけ移動をします。チケットの販売機もありますが、壊れていて皆さんチケットが買えないようだったので、私たちもアプリでチケットを購入。残念なことにたまに車以外の交通機関を使用するとこういったことが起こります。これが私たちの乗るフェリー。電車同様に乗り降りは短時間で行われます。アルターエルブトンネル近くに到着しましたが、トンネルへは今は行かず、あの人の像を見に行きます。皆さんはドイツ人というと誰を想像しますか？私はサッカーの元ドイツ代表オリバー・カーンと鉄血宰相の異名を持つオットー・フォン・ビスマーク。ビスマークは19世紀のドイツを代表する政治家。彼はプロイセン王国の首相および初代ドイツ帝国宰相として活躍し、ドイツ統一を実現した中心人物です。ドイツ帝国の基盤を築いた彼の政策や手腕は現在でも評価され、ビスマークの名前は学校名や通りの名前、船舶などに広く使われています。歩いている最中、リスに出会いました。ドイツはリスが多いので散歩をしているとよく出会います。あと夜中には野生のウサギも稀に見かけますね。もう一匹いるじゃん。すごいすごい。
ハンブーグの街といえば、ここ赤レンガの倉庫群。1883年から1927年にかけて建設された赤レンガ倉庫は、シュパイヒャーシュタットと呼ばれる世界的に有名な倉庫街で、ハンブーグを代表する観光スポットの一つです。その歴史的価値と独特の美しい建築から2015年にはユネスコ世界遺産に登録されています。現在も一部の倉庫が商業用として利用されていますが、ミニアトゥア・ブンダーランドやハンブーグダンジョンなどの観光地や博物館としての利用が主流です。そしてお次は、先ほどから何度か映像に登場しているエルプフィルハーモニー。エルブ川に浮かぶようなデザインで、旧倉庫を再利用した建物基盤と近未来的なガラス構造が融合しています。また建築の美しさ、音響の素晴らしさ、そしてその独特のロケーションから世界的にも注目されるコンサートホールです。今回は展望スペースのみの利用。何度か来ていますが、毎回無料で、いつなら展望スペースの利用代がかかるのかは正直わかりませんが、無料ではない日もあるんだそう。そして費用がかからなくともカウンターで人数分のチケットをもらう必要はあります。とにかく夜に来ても綺麗ですが、日中に来てもミニチュアの世界を見ているようで、これまた面白いので、ぜひついでに立ち寄ってみてください。コンサートやホテルも予算に応じて利用してみるのもいいかもしれません。エルプフィルハーモニーの横にはベルリンの壁の一部も。再びフェリーに乗ってアルターエルブトンネルにやってきました。まずはエレベーターで下に降ります。アルターエルブトンネルは全長 426.5 メートル、川底の 23.5 メートル下を通っています。開通した1911年当時、このような構造物を建設することは非常に革新的でした。当初は主に労働者が港の仕事に向かうために使用していましたが、今日では歩行者や自転車、そして限られた車両が利用できます。対岸から主要な観光スポットや港町の景色を楽しむことができますが、晴れている日に来たいですね。来た道をまた戻ります。少し車で移動をして市庁舎にやってきました。ハンブルガーラータウスは市の行政機関の中心でありながら、その壮麗な建築はハンブーグの歴史や富を象徴しています。初代の市庁舎は1842年の大規模な都市火災、ハンブルガーブラントで焼失しました。その後1876年に再建設が開始され、21年の時を経て1897年にネオルネサンス様式で完成。建設には500万マークが費やされ、ハンブーグの財力を示す象徴的な建物となりました。この日は一部だけ内部を見ることができました。より詳しく内部を見たい方はドイツ語か英語のツアーに参加することも可能です。ちなみに第二次世界大戦中には街中の多くの建物が破壊されましたが、市庁舎はほぼ無傷で残ることができたんだそう。ここで皆さんにクイズ。
視聴者前にはハンブーグの20人の歴史的な人物像が並んでいますが、これらの紋章は何でしょう？正解は3、ハンザ同盟の都市。バルト三国の動画でもたびたび出てきていた商業同盟を結んでいた都市の紋章です。それにしても立派な視聴者ですよね。この日はボートツアーの前にニベアハウスで買い物。ニベアはドイツ発祥なんですよ。日本にはない商品もたくさんあるので、ぜひお店を覗いてみてください。ハンブーグの他にベルリンにも店舗があります。その他観光スポットとは言えませんが、ハンブーグで有名な場所にはヨーロッパ有数の歓楽街レーパーバーンがあります。そこはビートルズが有名になる前に活動していた場所としても有名です。すぐ近くにはドイツで最も有名な警察署ダービッド・バヘや女性の立ち入りが禁じられているヘアベアートシュトラーセなどもあります。そんなこんなでボートツアーのお時間。乗り場はミニアチュア・ブンダーランド前。席は予約できないので早い者勝ち。屋根なしのエリアでもありでも席は進行方向右側がベストです。ボートツアーは倉庫街を出発し、巨大な港へと繰り出します。水門も通ります。クイーンメリー2が停泊していました。クイーンメリー2は世界で数少ない現役のオーシャンライナーで、大西洋横断航路を定期的に運航しています。クルーズ船でありながら高速航行が可能で、荒波にも耐えられるよう特別に設計されているんだそう。しばらく港を巡って再び倉庫街に戻ってきますが、戻ってくる時が一番楽しいかもしれません。水上から見上げる赤レンガの建物が大迫力。ハンブーグはベルリンから ECA で約2時間半。決して近いわけではありませんが、ドイツ第2の都市に興味のある方はぜひ訪れてみてください。さて、ハンブーグの旅はここまで。次回はドイツ・デュッセルドルフの旅動画です。チャンネル登録、高評価ボタンお願いします。また次の動画でお会いしましょう。チュース。